京都へ追い出す、どうもミスター京都。今日はね、カラスマの大池からずっと歩いてるんだけど、どっかもはるか行ってね、仕方がないからどっかで飯食おうかなと思ってぶらついてます。で、ビールを飲みながらどっかご飯を食べるところを探してるんで、これから向かっていきたいと思います。それじゃあ行ってくるぜ。ゴーゴーゴートリプルゴー、レッツゴー、行ってます。はい、生まれて初めての弥生県、マジで初めてです。マジで何がうまい、めちゃめちゃおしゃれですよ。来るの初めてで、他どんなのか知らんけど、ここはおしゃれな感じ。何やこれ、つけ麺。メニューもいっぱいあるんで、メニューは概要欄の、食べログから見ていただきたいんですけど、今日は特盛の牛焼肉定食、これと生ビール入れました。生ビール、もうね、外は暑いんで、もうたまらん時期になってきました。いただきます。今日はゆっくりいっぱい飲みます。ということで、来ました。大盛り焼き肉。サラダもたっぷり。じゃあ、いただきます。さっきサラダの音ダメでしょ。ご飯おかわりいただいて、もやしでご飯いっぱい、肉でご飯に合う。このタレで米が進むから、もやしでもご飯が進む。肉がたんまり入ってるから、めちゃくちゃ食べ応えあります。このね、タレがめちゃ美味しいそう。甘くて濃い味でご飯が進む。
ご飯ですよ。これがあるからね、もう食えないですよ、これ飲んで。筋トレしたらこれやったら、山盛り、5分ぐらい。チートデイって意味があって、何を食べても意味があって、それ次に、ダイエット中に、次に、1回ぐらいするんですよ。その頃はこれ特大飯10杯ぐらい食いました。軽めですけどね、感想も非常に美味しい焼肉大盛り定食でした。ごちそうさまでした。はい、完食です。美味しかったです。ごちそうさまでした。ということで、ごちそうさまでした。生まれて初めての弥生県、信じてもらえへんかもしれんけど、ほんまに生まれて初めてなんですよ。ほんで肉もね、結構ボリュームあったし、何よりご飯がうまいね。ほんでご飯おかわり自由やから、まあ、そんなに食べれへんけども、おかわり自由で、たまたま炊きたてが来たからむちゃくちゃ美味しかった。はい、僕が YouTube しなかったらしょっちゅう来てるやろなっていう食堂ですね。気に入りました。また他に魚とかいろんなもんあるんで、また食べに行きたいと思います。ごちそうさまでした。それではチャンネル登録よろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。ご視聴いただいている皆様、愛してます。いつも最後までご視聴いただき、ほんまお気に入りです。京都や大阪に旅行へ来られる時の参考にしていただければ幸いです。これからもミスター京都うまいもん TV お頼申します。